い、ご協力いただきましてありがとうございます。さあ、それではいきましょう。 GT クラスの決勝デイビー、それではスタートいたします。さあ、スタート直後1周目、順位の方、ヘッドバッターがまずボールスタート、渡辺明選手を筆頭に3コース、6コース、5コース、2コース、4コースの順で1周目をクリア。カーデッキ1番、渡辺明選手は現在レースリーダーです。ホワイトとグリーンを基調としたカラーリング、現在バックセンターから1コーナー、そしてそのすぐ後ろ、蛍光オレンジのマシンが2番手。カーデッキ様は和田選手でしょうか。トップ争いが、おっと、フリーを刺した。3コース、和田選手が前に出た。蛍光オレンジのカラーリング、ソジュで向かって左から3番目の選手、現在レースリーダー、和田選手。4周目を走行しています、上位陣。残り時間3分。さあ、まもなく残り時間2分45秒になるかということですね。川崎健様、和田選手レースリーダー、蛍光オレンジのマシン。さあ、その和田選手は岐阜県からの参戦。今回は北海道、そして地元関東を中心ですね、関西地区からのエントリーも多く見受けられます。さあ、本年度ですね、ミーツカップ2013はですね、全国各地のですね、こういった、会場やショッピングモールの特設会場をお借りしましてですね、全国の地区大会を行いまして、各クラス上位3名の選手はですね、来年行われます全国大会ですね、2月に行われます全国大会の出場権利獲得がかかっております。本年度は4月に広島大会、そして今月はですね、本日の4日に横浜大会、そして8月には北海道大会をね、直近では予定しておりますので、ね、参加選手の皆さんはね、ぜひそちらの方もね、注目してご参加いただければと思います。走行時間残り1分30秒。今度は川崎健様の和田選手、現在コース中央部、蛍光オレンジのカラーリングマシン、ケースプレーを通過して12周クリア、13周目。残り時間1分です。さあ、2番手に川崎健の清水選手、その差は約1秒に詰めてきました。残り時間50秒、握りが川崎健さんの和田選手。さあ、これで転倒した。さあ、走行試合会で清水選手がその差をじわりとまた詰める。 0.8 秒差、残り時間もなく30秒。トップ争い、現在コース中央のオレンジのマシン、そしてその後ろの白いマシンが2番手。残り30�秒。残り20秒。残り10秒切っています。さあ、トップ争い、これトップがスタック。これトップが終わった川崎の清水選手、最高方向からトップに立った。これ時間は4分経過。2コース、1コース、5コース、4コースゴール。さあ、最後の最後まで分かんないぞ。和田選手がまたまた逆転でゴール。決勝 DB トップボールは川崎様、和田選手、おめでとうございます。この決勝進入に勝ち上がりを決めました。 GT クラスの決勝 DB 終了です。